いや、マジでね、皆さんに謝ってほしい。またレトルト、証拠りもなく、エロいゲームやってんのかとかさ、またバカゲーやってんのかとかさ、思ったんじゃない？サムネ見て、タイトル見て。バカにしないでいただきたい。俺はそんなね、やましい心なんて1ミリたりともありないんですよ。皆さんとは違うんです。皆さんはやらしい気持ちで、煩悩だけでこの動画をクリックしたと思いますけど、違うんです、私は。なんとこのゲームの、透明人間になれたらというこのゲームの、作った作者さんはニケさんという方で、一覧見てくださいよ。私が今までやって涙したゲームたちが並んでおります。なので、まあ、このゲームはエロいゲームじゃないんですよ。絶対に感動の展開が待ってるはずです。やっていきましょう。さーて、とっとよし、ちょっとよし、オッケー。ショックな、ハレンチナって書いてあったけどね、そんなことないから、ニケさんを信じてるから、俺は。あの作者さんがハレンチなものを書くわけがないんです。いやー、よく来たね、オバーボンハウスか？僕の研究所へようこそ。あ、透明人間になれんのかな？僕の名前は、ん？おっと、明かりをつけるのを忘れていたか。おー、なんか若いドクターみたいな、研究者みたいな人かな？失礼したね。改めて僕の研究所へようこそ。僕の名前は宇都宮翔。皆には博士、宇都宮博士翔さんなんて呼ばれているよ。なんか大きな、ポケモン赤緑の始まり方みたいな感じだけど、翔、親しみを込めて翔ちゃんと呼んでくれても構わない。いや、博士って呼びますわ。それで今日は何の用かな。僕を透明人間にしてください。この場所にいるということは、当然君も僕の研究に興味があるんだろう。俺を透明人間にしてくれ。なーに、別に恥ずかしがる必要はない。僕の研究テーマは人類のロマンそのものだからね。いやー、素晴らしい研究テーマじゃないか。やっぱロマンを捨ててしまったらね、人間も生きられないんですよ。人の夢は終わらねえ。ドン。さて、早速だが君に一つ質問してもいいかな。君はもしも透明人間になれるなら何がしたい？あ、皆さん何がしたいですか？透明人間になれるなら。ふむふむ。ふむふむ。あ、もう最低だな、お前らは。最低だわ。俺はあれですね。透明人間になれるなら、まあ、人助けをしたいかな。やっぱ人助けをね、厚かましくやると良くないんで、透明人間になって、スマートにこう助けてあげる。気づかれないように助けてあげる。普通はそう考えるんじゃないですか？あ、コメント欄見たら汚れてますね。ああ、ダメですよ。それ犯罪ですよ。良くないですよ。あ、難しく考える必要はないよ。本能のまま思ったことを口にしてくれたまえ。ああ、もう己も本能のまま言いました。人助けがしたいです。ヒーローに憧れてるんです。マーベル映画が好きなんです。僕はね、この研究所を訪れてくれた人には、必ずこの質問をするようにしているんだ。さて、どうかな？透明人間になれるなら、何がしたい？異性のお風呂場に侵入する。いやー、これさ、まあ、男目線だとさ、まあ、女風呂に侵入するってのはあるかもしれないけどさ、この、その女性目線で、男風呂に入りたいっていう感覚はあるの？俺ないと思うんだけど、そんな感覚あんのかな。いや、わかんないですけどね。ある人はあるとは思うけど、まあ9割ないんじゃないかなと思うんですけどね。まあ、逆に男の場合は9割あると思ってるんですけどね。まあ俺もね、本能のままに、本能のままにも、なんて言うだろうな、皆さんこっちを押すんでしょうけど、まあ、先ほど言ったけど9割の男性がお風呂場に侵入するを選ぶんでしょうけども、私はその中の1割なんでね、本能のままに行きたいと思います。あ、間違えた。うむ、なるほど。君は頭に脳みそ、その代わりにエロ本でも詰め込んでいるのかな。いやいやいや、漢字間違えちゃったんですよ。よく ゲーム下手って言われるんです。ゲーム下手すぎて間違えちゃいました。すいませんでした。出なければそんなハレンチで煩悩の塊のような回答を出せるわけがない。いや、もう視聴者さんのさ、見てる人の、なんだろうな、その希望とか、そういうのを背負ってやってんだよ、こっちは。ドン。確かに異性に対する感情が人を突き動かし、
結果、成功を収めたケースはこれまでの歴史にいくつかあったろ。しかし君のそれは別だ。誰彼構わず裸を見たいなどという、いやそんなことないですよ。そんなとんでもない思想は今すぐ捨ててしまいなさい。あ、なんだって？そこまで言うなら博士の答えを聞かせてください。そうだ博士、不自然に足を組んでるけど、それ足組まなきゃいけない理由があるんじゃないのか？なんかあれなんちゃうか？確かに自分の意見を言わず他人の発言を責めるのは脳みそのある人間として恥ずべき行為であったね。申し訳ない。僕がもし透明人間になれたなら、その時は。大好きなあの子のあられもない姿が見たい。なんだねその何か言いたげな目は。あ、いや、あなたは正直な人間です。とってよし。一緒じゃないかって？ははは、バカを言わないでくれ。確かに不特定多数と自分の好きな人ってあったと結構違うよな。特定の個人を対象とした僕の純な気持ちと、誰彼構わずハレンチな目で見ている不純な君と一緒にしないでくれたまえ。ま、とはいえ説明が足りなかった部分も否めないな。好きな人の裸を見るためにあなたは研究を捧げたんですか？研究に身を捧げたというわけですか？僕がどうやってそのような思想に至ったのか、そのきっかけとなるエピソードを話そうか。おお、小の過去回想に入んの？幼少期の僕は近所の河川敷に座り、澄み渡る空をぼんやりと眺めるのが好きだった。そんな僕の傍らにはいつだって彼女が。僕が長年思い寄せている女の子、サチがいた。ほー、なんか幸せって書いてあるけども、すごく不幸になりそうな、そんな予感がしますね。おー、これがサチちゃん。不幸そう。ね、遊戯王カードで八甲の美少女ってカード化されてそうなぐらい。なんかね、うん、サチが薄そう。サチ薄よです。翔くん、またぼーっと空見てる。何考えてるの？雲ってどんな味がするんだろうって。また翔くんがバカなこと言ってる。もし雲が綿菓子みたいな味がするんだったら、あんなにたくさん甘いものが浮かんでるなんて羨ましすぎる？僕は鳥になりたいって。翔ちょっとあれだな、感受性豊かすぎるな。ははは、雲が綿菓子みたいな味するわけないでしょ？この子がなんか何らかの悲しい目にあって、それでなんか透明人間になれる何かを作るっていうことになったのかな。いや、私も食べたことないけどさ。でも食べたことなんてなくてもわかるのよ。だって雲って空気中の水蒸気が水や氷の粒になってできたものだから、全然甘くなんかないんだよ。まあそうね。サチちゃん頭いいねって、絶対理解できてないでしょ。この頃はその主人公じゃないな、博士は頭良くなかったんだな。今はかなり頭いいはずでしょ、やっぱ博士なんだから。理解できないからとりあえず私のこと褒めたでしょ。納得がいかない？何がよ。自分で調べもしないで人から聞いた話を信じちゃいけない。おろ、バカのくせにまともなこと言うじゃない。将来偉い学者が科学者になって自分で確認する？それでサチちゃんに雲を食べさせてあげるって、それは無理なんじゃないかな。翔くんはバカなんだから学者にも科学者にもなれっこないよ。結構有効だなこの子。ほう、そうやって科学者の道を歩んだわけか。なるほどね。どうだったかな。いや、どうだったかなってどうだったかなと言われてもさ、あ、透明人間になりたい理由がよくわかりました。違うそうじゃない。君は一体何を見聞きしていたんだ。僕が説明していた時間を返してくれたまえ。一目見ればわかるだろう。女の子がキャワワでした。そう、その通り、大正解。一目でわかる愛くるしさ。若干7歳にしてあの可愛さだ。7歳の頃だったんだ。もうすでに完成していると言っても過言ではない。そう、サチちゃんは可愛い。そうですか。ああ、いかんいかん。
取り乱してしまって申し訳ない。おっと、もうこんな時間か。ああ、ちとやぼ用があってね。僕はこれから外出しなければならないんだ。というかさ、この俺は誰なん、そもそも俺は誰でなぜここにいるのかっていうのも絶対この物語における仕掛けがあると思うんですよね。なーに、せっかく来てくれたんだ。君はもう少しゆっくりしていきたまえ。誰なんだろう。もしかしたらなんとなくタイトルとか考えて男なのかなとか思ってたけど、女の子の可能性もあんのかな。周囲を警戒しながら僕は都会の街並みを歩いていた。僕っていうワードで男と認識していいわけではないですからね。前回そういうので騙されましたから、私はこの作者さんのゲームでね。はっはっはっ、逃亡者である僕を追いかけ回す彼ら、警察や研究所のメンバーを何とか巻くことができたことに僕は安堵する。何が始まってんだ、急に雰囲気変わったぞ。ショーウィンドウには両手を膝に置き肩で息をする。情けない自分の姿が映し出されている。たった数分走っただけでこんなに疲れるだなんて、これは運動不足だな。ははは。ひとまず助かったが、さてこれからどうするか。彼らが狙ってるのは僕が研究所から持ち出した、おお、持ち出したんだ、あの後透明人間になる薬だ、で追われてるんだ。研究所のメンバーたちと何年間も開発を続け、いや違うな、主人公じゃないのかな、これもしかしてショーの話かな、博士の。つい先日ようやく一条だけ完成した。欲しい。国はこの研究に数千億を投資している。え、マジで？国何やってんの。それゆえ宝を独り占めしようとする僕に対し、税金が数千億使われたのにこいつが独り占めしようとしてんのか、それは死刑だな。彼らが腹を立てるのは当然のことだろう。みんな本当にすまない。僕はみんなの努力の結晶を、私利私欲のために利用しようとしている。だけど僕にはどうしてもやらなければならないことがあるんだ。博士っぽいな。おう、僕は手のひらを広げると透明人間になる薬を目にやる。ないけどな。ないですけどね、透明人間になる薬。あれ薬がない。やっぱないよな。どうしたんだお前、置いてきたんか、落としたのか。慌てて白衣の両ポケットを探るも、中からは領収書やゴミが出てくるばかりで、目当ての錠剤は一向に姿を見せてくれない。お前積んだな、お前人生積んだな。なくしたじゃ済まされんぞこれ。確かに白衣のポケットに入れたはずなのに、まさか落としたのか。僕らが開発したあの薬はその名称通り、服用した者の全身を透明にできる夢のような薬だ。透明になることへの研究は奥が深い。薬を服用した者の体は他者から完全に見えなくなるのか、透明人間は物体をすり抜けることが可能なのかなど、あ、確かにどこまで透明人間なのかにもよるよな。だから実際こう殴ったらダメージを負うのか、まあ、ある程度どうなんだろう。透明人間になったことによって車に轢かれるみたいなのもよくありますからね、物語だと。どこまでがちょうどいいのかがよくわからんな。しかし全てに触れないっていうのもちょっとどうなのかっていうのもあるしさ。その効用を試すにも最初の服用者は自分自身であると心に決めていた。それにどんなものであれ技術や研究が進んでいけば、それを悪用しようと考える輩は必ず現れる。てか、もともと悪用しようと思って国もやってたんじゃないの。この薬をどのように犯罪に活用するかなんて想像に難しくないし、想像したくもない。僕は軽く身震いをすると焦る気持ちを抑えながら薬を探す。その時、誰だ、どうかしたんですか。僕の耳に優しい声が聞こえた。サチか。声の下方へ視線を移すと、そこには違う、お前誰や、お前これ主人公かな。大穴雰囲気の少年が立っていた。何かお探しですか。え、いや、キョロキョロ周りを見ていたので落とし物でもしたのかなって。ああ、まあちょっとね。よかったら一緒に探しましょうか、ええ子や。いや、さすがにそれは悪いんじゃ。全然平気ですよ。
俺、学校帰りで暇なんで。少年は僕に微笑みかける。中学生ぐらいかな。若者の優しさに触れ、僕は目頭を押さえる。それで何を探してるんですか？で、こんなとこにずっといたらさ、まあ追っ手とかに見つかりそうだけどな。彼が辺りを捜索しながら口を開く。薬をね。薬ですか？カプセルかなんかなのかな。どんな形状ですか？袋に入っていたとか。カプセル状の錠剤を容器には入れず、そのまま白衣のポケットに入れていたんだ。カプセルの中をぶちまけてそうじゃない？踏まれたらさ。え、容器に入れてなかったんですか？それなら見つけるのは難しいんじゃ。ちなみにカプセル状の錠剤って。彼が話をしながらごそごそと手に持つカバンを漁る。もしかしてこんな感じの見た目ですか？え？彼の手のひらに乗せられた小瓶の、その中身を見て僕は息を呑んだ。え？あ、それだよ。え？こいつが拾ってたってこと？それともなんか薬を服用してんのかな、別の薬でさ。一体どこでそれを？いや、そんなことよりも、それを僕に返してくれないか。大事な薬なんだ。いや、似てるだけじゃないの？え？僕は半ば強引に彼から薬を奪おうとする。ちょっと、いきなり何をするんですか？というか、あなたの顔どこかで見たような。あ、思い出した。あなた、宇都宮博士ですね。今朝ニュースで見ましたよ。わあ、犯罪者としてなんか、扱われてんのかな？指名手配されてんのかな？やっぱ主人公というか、この視点は宇都宮博士の視点なんだな。研究所から薬を持ち逃げしたって。ああ、そうだ。僕が宇都宮翔だ。そして今君が手に持ってるのは透明人間になる薬。価値にして数千億はくだらない貴重な薬なんだ。ああ、これが透明人間になる薬？あ、だから早くそれを返して。嫌です。拾ったのかそれ。え？だって、この薬を飲んだら透明人間になれるんですよね。あ、それはもうすっけすけに。心優しい少年も横島な心を抱えていたのか。へえ。僕の話を聞いた少年の顔色が変わる。もしも僕が透明人間になったら。いいよ、素直なことはいいことだ。グフフフフフ。え、待ちなさい。君何かよからぬことを考えてるんじゃないだろうな。いや、別に。あ、高校なんだ。あー、でも俺の高校共学なんで、いつでも透明になれるっていうことじゃないかもしれんよ。一生透明かもしれんよ、お前。そんなことは聞いてないぞ。言葉にしなくても表情だけで彼が薬を何に使うのか、使うつもりなのか透けて見える。透明だけに。なんということだ。僕が心優しい少年だと思っていた彼はむっつりスケベ少年だったのだ。仕方ないね。思春期真っ只中の彼にこの薬はまさに劇薬すぎる。このままでは彼の癖がねじ曲がってしまう。言わなくてよかっただろ、別に透明になるとかさ。なんとかして薬を奪い返さなくては。ここは冷静に解き伏せるか。いや、少年と話をしている間に追っ手に捕まるかもしれない。僕にはあまり時間がないんだ。つまりチャンスは一度きり。僕は、これ今んとこなんかバッドエンドみたいな感じにはなってないけどな。強引な手段取ろ。悪いが僕にはあまり時間がないんだ。僕を恨まないでくれよ。僕は勢いよく少年に飛びかかった。わっ、驚いた少年はとっさに僕に拳を向ける。弱い、いた。少年の拳が僕の顎にヒットする。ちょ待って、見た目に反して強い。タイム弱いな。高校生で強かったのか、空手とか習ってたのかな。少年の、容赦ない攻撃を前になすすべもなく、気づいた頃には僕の体は地面に転がっていた。先に迫ってきたのは博士の方ですから。今のは正当防衛ですから。あら、去ってってしまった。心優しい少年かと思いきやむっつりスケベだし、かと思えばこんなに喧嘩が強いだなんて。わからないものだな、はは。どうでもいい感想をつぶやきながら、僕の意識は途絶えていた。おい、バッドエンドなりそうだな、これ。バッドエンド。まあでも、ちゃんとバッドエンド回収できたのはよかったな。はいはいはい。オッケーオッケーオッケー。全部ギャグじゃないよな。いや、違うと思うんすよね、俺。絶対何か最後には、
感動させるようなね、ほっこりさせるようなお話が俺は待ってるとは思うんだけど、こういう、うん、このね、何か襲いかかろうとしてるわけじゃないんですよ。だって分かんないわけじゃん、透明だから。透明で近づいてるわけだから、こんな顔になるわけないのよ、この子は。だから何かは絶対あるの、間違いないです。説得。僕の開発したこの薬は、文字通り対象者の体を透明にすることができるものだ。何ですか今更そんな当たり前のことを。透明人間の姿は他の人間には見えない。ええ、そうでしょうね。つまり君がしようとしていることは、いわゆる覗き、犯罪と一緒なんだぞ。君は相手側の気持ちを考えたことあるのか。説得してる。両親は痛まないのか。でもこの薬は男のロマンなんだ。そうだそうだ、博士だってどうせ僕と同じ理由でこの薬を作ったんでしょ。つけ目の癖してカッコつけちゃってさ。それに僕の体が透明になるってことは、相手は僕に見られてることに気づけないんでしょ。相手は傷つかない、僕は嬉しい。それの何がいけないんだよ。そうだそうだ、ふっ、何がおかしいんだよ。いや、すまない、ただまだまだ若いなと思ってね。なんだって。透明人間になって見たいものを好きなだけ見て、君はそれでずっと満足なのかい。どういうことですか。例えばこの世界に衣服が存在しなかったとしよう。男女問わず一糸まとわぬ姿、それが当たり前の世界を想像してみてくれ。君はどう感じた。ふん、鼻血が止まりません。ああそうだろう、はじめはみんなそうさ。はじめは誰も何も着ていない、それが当たり前の生活が1年10年続いていく。だからそれが何だって。はっ、気づいたかい。そうか、そこに恥じらいや喜びは一切ないんだ。つまり見えそうで見えない、そこに価値がある。その通りだ博士。いや、説得成功しとる。ごめんなさい、俺ひどい勘違いをしていたみたいです。いやでも飲んでいいだろ別に、その薬。いいんだ、それが若いということだと僕は思うよ。彼は僕の手にそっと薬を置いてくれた。ありがとう。あれ、やっぱそうだよな、こいつの薬じゃ別な可能性あるよな。話の流れからしてさ、よく見るとそれは僕の開発した薬とは少しだけ外観が異なってるようだった。いやー、しかし病院でもらったカプセル剤がまさか透明人間になる薬だったなんて。え、この薬拾ったんじゃないの。いいえ、病院でもらった鼻炎の薬ですけど。いや俺も今日なんかね、花粉が飛んでいて若干ね、若干というか結構来てるんで、欲しいです、その薬。ください。よくよく考えてみたら、彼は薬を拾ったとは一言も話していなかったじゃないか。そういえばそうだったわ。てか、それが気になってたよ、ずっと。ただの僕の早とちりだったなんて。そんな、そんなじゃないのよ。え、終わり？バッドエンド？もしかして。お？ソチちゃんだよな。あ、高校生になってる。あの頃はね、6歳ぐらいって言ってたけど。翔くん、いたんだ。お疲れ様。あは。私は別に疲れてなんかいないよ。なんか疲れてる顔してるよ、あなた。ただ、ぼーっと座っていただけ。疲れてるのは、バタバタ忙しそうに動き回っていた親戚の人たちでしょ？これは、誰か死んだのかな？これから？さあ、私どうなっちゃうんだろうね。おじいちゃんに面倒を見てもらえれば転校はしなくて済みそうだけど、周りのひそひそ話、翔くんも聞こえたでしょ。うん、そう、相手のトラックの運転手が居眠り運転してたらしいよ。私たちの乗っていた車に追突して、それでらしいよだなんて変な言い方だよね。まるで他人事みたいでしょ。だって全然実感湧かないんだもん。私だけ無傷でケロッとしてるんだよ。なんか変な気分、夢の中にいるみたいな感覚なんだよね。無事でよかった？本当にそうかな。みんな言ってたよ、私だけ一人取り残されてかわいそうだって。翔くん、私かわいそうなんだってさ。まあかわいそうではある。私生きてるのにかわいそうなんだよ。私もお父さんやお母さんと同じことになっていればよかったのかな。そうすればこんな気持ちにならずに済んだのかな。
あのさ、好きな子が落ち込んでたら、男の子は優しい言葉をかけてくれるものじゃないの？好きな子って言ってる。僕が守るとか、一生大切にするとか、笑顔にして見せるとか、そうね。今この瞬間は、そう言うべきだよな。そういう、何の根拠もない上辺だけの前向きな言葉でさ、私を励ましてよ。翔くん、何にも言ってくれないんだから。どうせ何言ったらいいかわかんないでしょ？翔くん、ほんとバカなんだから。でも翔くんのそういうところ、無責任なこと言わないところが、私は好きなんだけどさ、いや責任持ってさ、幸せにするって好きな子なんだったら言ってもいいと思うけどな。あ、おじいちゃんが呼んでるみたい。ごめん、私行かなきゃ。それじゃ、またね、翔くん。どういう展開になるんだろうね。それでなんで透明人間の薬をね、作ることになるんだろう。振り出しに戻ってしまったな。結局薬はどこへ行ってしまったのだろう。さっきのさ、高校の時代からどれぐらい経ったんでしょうね。少年と別れた後、僕はとぼとぼと下を向きながら歩いてた。すると、お！なる！通行人と肩がぶつかり、僕は勢いよくその場に倒れ込む。お前弱いな、フィジカル。ごめんなさい、私、前見てなくて。ああ、こちらこそ申し訳ない。僕は声のした方へ視線を移す。するとそこには、あれ？おお、全然違うのか。なんかちょっと目がね、目に光がないけども。笑顔の素敵なお姉さんが心配そうにこちらを覗き込んでいた。大丈夫ですか？笑顔素敵かな？なんか若干目が死んでるようにも見えるんだけど。ねえ、とんでもなく美人ですけども。僕は全然平気だよ。君の方こそ怪我はない？私も平気です。というか、あれ？あなたの顔どこかで。あ、もしかして宇都宮博士ですか？いかにも。有名人っていうか、あれ犯罪者として扱われてんじゃないの？有名人なんてそんな。照れるな。はっはっは。ぜひ握手を。あれ、やばいんじゃないこれ。彼女が僕の方へ手を差し出そうとしたその時。彼女のズボンのポケットに入ってるスマホが振動した。あ、そうだ。私そんなに時間がないんでした。彼女は残念そうに伸ばした手を引っ込める。私、すぐ近くの携帯ショップで働いてるんですけど、ほら、うちの店店長がうるさいから。いや、知らんけど、ほらって。店内でお弁当を食べるのが嫌になって。それでお昼はこうして外で食べてるんですよ。そうなんだ。僕は彼女の話を聞きながらも、辺りを見渡し、追っ手の有無を確認する。あ、ごめんなさい。博士もお忙しいですよね。もともと有名人なのかな？そうだ、これ。ほい、右の手のひらを広げると、中に入ってるものを僕に差し出した。これは！え？それは今度こそ間違いなく僕が紛失してしまっていた透明人間になる薬だった。どうしてあなたが？先ほど私とぶつかった際に、博士のズボンのポケットが落ちちゃったみたいですよ。ズボンに入ってたんかい？あ、そういえば白衣のポケットに薬をしまったと思い込んで、ズボンのポケットを確認することをすっかり忘れてしまっていた。もう家の鍵とかなくした典型的なね、最終的なパターンじゃん。落としてなかったってやつ。最初から薬をなくしてなんていなかったのか。先ほどまでの苦労が無意味であったことを知り、僕はうなだれる。あの少年との攻防は何だったんだよ。大丈夫ですか？ああ、いや、何でもないんだ。ありがとう、その薬を。やめろやめろ、言うな言うな。お前、透明人間になる薬を僕に渡してくれるかい？透明人間になる薬？そうだよ。それは僕が長年の研究の末に完成させた、飲んだものの体を透明にするすんごい薬なんだ。お前ちょっと喋るのやめろ。一回やめろ。だからそれを早く。ん？これは透明人間になる薬。もしも私が透明人間になれるならどうするんだろう。え？ああ、そっちパターンもあるよな。あいつらに復讐してやる。やっぱ目が死んでたんだな。私、今の職場で働くまでに4回も転職してるんですよ。どうしてだと思いますか？いやー、なんとなくセクハラとか受けてそうですね。さあ、先ほどまでの和やかな雰囲気は消え、彼女の気迫に僕は冷や汗をかいていた。やっぱそうでしょうね。職場のおっさんにセクハラされたからですよ。どいつもこいつも職権乱用して好き勝手言いやがって。今の職場の上司だってそうだ。毎日毎日私にセクハラしやがって。今朝だって何がとは言わないけど重そうだね。
僕が持ってあげようかって。典型的セクハラ。何も面白くねえんだよ、気持ち悪いんだよ。そうだ、私が言い返せない性格だって分かってるから。許せない、復讐してやる。落ち着くんだ。なんということだ、僕が笑顔の素敵なお姉さんだと思っていた彼女は精神限界お姉さんだったのだ。彼女から今にも薬を飲んでしまいそうな勢い、気迫を感じる。もはや一刻の猶予もない。僕は強引な手段だとダメなんだろうな。はい、君の苦労はよくわかった。だがね、僕には今すぐ君をどうこうすることはできない。だから時間をくれないか。は？時間？ああ、きっといい考えを思いつくから。だからひとまずその薬を僕に返すんだ。僕は、戸惑いを覚えながらも彼女に向かい飛びかかった。ひっ、あ、セクハラな。彼女は周囲の人間が無視できないくらいの声量で叫び声を上げた。言い返せない子のはずでは。この子な、何なんだ、なんだなんだ、カップルの喧嘩か。いや違うぞ、女の子は男に襲われてるんだ。あの男の人って宇都宮博士じゃない？しまった、バッドエンドですね。これはもう基本的になんか、本当の意味のバッドエンド、エンディング回収っていうよりは、先に行けませんでしたよ系のバッドなのかな。かえって悪目立ちしてしまった。焦る僕の気持ちと裏腹にわらわらと集まり続けるヤジ馬たち。騒ぎを聞きつけた警官が現れたのはそれから間もなくのことだ。おー、接賛ですね。なるほど、じゃあ一番下も多分バッドエンドになっちゃうんじゃないかな。これさっきもバッドエンド1だったから、一番下の選択肢、話を合わせるにしたら2になっちゃうのかもしれんな。ちょっと話を合わせるにもしてみようか。こっち亀みたいな音楽が流れてるな、ずっと。わかるよその気持ち。は？セクハラする立場の男のあなたが何を言ってるんです。適当な相槌を打つのやめてもらえます？男が全員そうというわけじゃないと思うけどな。僕は男だが、男だからこそ異性の、いや同性の癒しさがよくわかる。君がこれまで受けてきた屈辱は計り知れないものだっただろう。君の気持ちはよくわかった。その薬は君に譲るよ。それと僕にも協力させてもらえないだろうか。協力？どういうことですか？君がする復讐の協力をしたいんだ。僕は君よりは長く人生を歩んでるから、何かいいアドバイスができるかもしれない。君は彼らにどんな復讐をしたいと思ってるんだい？それはまだこれから考えるところですけど、例えばそうですね、あ、そうだ、透明人間になったってことはみんなに私の姿は見えないわけですから、何をしたってバレないんですよね。それなら例えばみんながいる前でズボンをいきなり下ろしたり。ああいうおっさんってどうせスマホでハレンチなものでも見てるんでしょ。それを職場で大音量で流して恥ずかしい思いさせてやってもいいですね。意外と可愛いこと考えてんな。なるほど、なんというかその随分とまあ手ぬるいんだね。なんですって？君の考えた復讐はどれも中途半端だよ。やるんならもっと徹底的にやらないと。それなら博士の考えを教えてくださいよ。内容次第では採用してあげてもいいですよ。それは光栄だね。もし僕が君の立場で今の君くらい誰かに怒りを覚えていたら、まずはその上司が夜寝てる間に上司のお尻にを刺してを回転させることでするかな。え、あー申し訳ない、これでも足りないな。君は上司から精神的苦痛を受けてるんだったね。それならそうだな、もしその男が既婚者で妻子がいるのであれば家族の前でしてをしてあげるってのはどうだい？そうすればその上司も泡を吹いて倒れるんじゃないか？ははは。ちょっと待って。え、これでもまだ足りないって？仕方ないな、それなら。とっておきのお仕置きを教えよう。彼の縛ってだな。もういいです。あ、こっちが成功だったんだ。復讐なんてもうしません。薬も返しますから。だから許して。なんかうまくいったわ。凄まじいスピードでその場を走り去ってしまった。今んとこ普通にバカゲーだね。普通に愉快なゲームですね。しかし幸ちゃん、ここだよな。この子は何なんだろうな。どこへ行こうとしてるのかって？うん、お散歩だよお散歩。今日は天気がいいから外の空気でも吸いたいなって。ほら、ずっと家にいたら気が滅入るじゃん。それで？
翔くんはいつまで私につきまとうつもり？私が家に帰るまでか。困ったな。私しばらく家に帰るつもりないんだけどな。心配する？誰が？だっておじいちゃんのもおばあちゃんも亡くなっちゃったんだよ。え？おじいちゃんとおばあちゃんまで死んじゃったの？親戚って言ったってお葬式で初めて顔を見たぐらいの人たちだし、それにほら私って暗いからさ、こんなに幸薄いのが家にいても不快なだけでしょ。翔くんも私のことなんて放ってどこか行った方がいいよ。私なんかといても楽しくないでしょ。嫌だって。はは、子供じゃないんだから。ねえ翔くん、この世界からいなくなりたいって思ったことある？能天気な翔くんのことだからどうせないんでしょ。私はあるんだよ。透明人間みたく誰にも見えなくなっちゃえばいいのにって。そうすれば周りから変な目で見られることもないし、誰にも迷惑かからないだろうから、この言葉をまあ信じて、まあバカだからという言葉を使うのであれば、そのまま透明人間の薬を作ろうとしてるのかな、翔くんは。迷惑なんてかけてない？何言ってんの？迷惑かけてるじゃん。だってさ、私が薬病神だからみんないなくなっちゃったんだよ。そんなのただの偶然、科学的根拠も何もないって。翔くん、バカのくせに難しい言葉使っちゃって。私の大切な人はみんな私のせいでいなくなる。私はそれがすごく嫌なんだよ。耐えられないんだよ、翔くんもいなくなるみたいな。だからそうなる前に私が透明人間になっていなくなっちゃおうって話、絶対に見つける？何それ、どういうこと？私が透明人間になっても翔くんが探してくれるってこと？翔くんこそ非科学的な話してるじゃん。バカだな、ほんと。翔くんといると悩んでる自分がバカみたく思えてくるね。翔くんはずっとそのままでいてよね。約束？ああ、はいはい、わかったよ。それじゃあ、私が透明人間になった時は、翔くんが私のこと見つけてね。おお、透明人間になったのか？あ、来た。追って。やっと見つけましたよ。こんなところにいたんですね。女の人だった。君は、ジョシュ君。目の前の彼女は僕の研究所のメンバーであり、僕が手塩にかけて育ててきた、最も優秀な教え子だ。めちゃくちゃ教え子ってことは、もう結構時間経ってるよね、これ。もうかなりのおじさんかもね、40ぐらいの。博士の姿が見えてるということは、まだ薬は飲んでいないんですね。よかった。それならまだ間に合います。間に合うというのはどういうことかな？博士、私たちは薬を持ち出したあなたに怒りは覚えていません。むしろ私たちはあなたを心配しているんです。研究室に帰りましょう。薬がある今なら皆もきっと許してくれるはずです。それはできない。僕はズボンのポケットに手を入れると薬の場所を確認する。無駄ですよ、博士も知ってるでしょ。え？私には霊感があるんです。え？仮に今目の前で博士が薬を飲んだとしても、私にだけは博士がどこにいるのかわかる。霊になるってことなの？その薬。ぼんやりとですけど、私には幽霊の姿が見えるんです。科学的な見た目して、めちゃくちゃ真逆なこと言ってんな、こいつ。ああ、そうだったね。でも、透明人間になった僕に触れることはできないはず。姿が見えても捕まえられないんじゃないかな。そうですね。でも、そうじゃないかもしれない。その透明人間になる薬を飲んだ人間に誰も触ることはできないかもしれないし、もしかしたら透明になったその人の存在そのものがなかったことになるかもしれない。はあ、まあ、どうなるか分かんないってことだよな。一度薬を飲んだら二度と元には戻れないかもしれない。それだけ不確定で不安定な薬なんですよ。こんなの完成なんて言えない。私は博士とこの薬の完成に向けてもっと研究がしたいんです。さすがだね、君の言う通りだと思う。でもね、僕にはもう時間がないんだ。約束があるってこと？サチとの。それは今だって僕をこの間に留めるために時間稼ぎをしてるんじゃないのか？私はそんなことしないです。とにかく研究室に戻りましょう。一度落ち着いて
一緒にいい方法を考えるんです。だから僕には時間がないと言ってるだろ。もういい、これ以上の話し合いは無意味だ。おう、彼女はとても優秀な僕の教え子だ。中途半端な説得に応じるような人ではない。とはいえ女性に手荒な真似はしたくない。ここはまた話を合わせるってこと？こん中だともうそれしかないよね。はい。女子君に従ったふりをして様子を見てから逃げよう。わかったよ、研究所に戻ろう。本当ですか？よかった。彼女の顔から緊張の色が消える。その姿から僕を本心から心配してくれていることが見て取れてしまい、僕は彼女を騙したことに罪悪感を覚える。それではあちらへ進んでください。研究所のメンバーの車が止めてあります。ああ、わかった。僕は女子君の指す方へ歩き出す。彼女は僕の後ろにピタリと身を寄せる。そして、お、飲んだか？あれ？彼女が何かを僕の背中に押し当てた途端、うわー、取られた。凄まじい痛みが全身を襲った。スタンガンされた。地面に倒れ込んだ僕の体はまるで自分のものではないかのように思うように動いてくれない。痛い、うー。手荒な真似をしてすみません。でもこうでもしないと博士逃げていたでしょ。いや、なんか怪しいと思ったんだよな、今の選択肢な。さっきと同じだしな。どれだけ付き合い、長い付き合いだと思ってるんですか？女子くんの声が耳に響く。大丈夫、警察や国なんかには渡しません。博士のことは私が絶対に守りますから。だから安心してね。ちょっと怖いな。大丈夫かな、ただのいい人なのかな。バッドエンド6。なんか全部で6個くらいってバッドエンド書いてあったかな。まあさっきで多分普通にやられちゃうというか死んじゃうようなバッドエンディングはあるんでしょうね、きっと。強引な手段かな。どれが正解か分かんねえな。もう手段を、でもあいつスタンガン持ってるもんな。はい、明るい BGM に急に変わります。はい、しっとり BGM。 強引だなこれは。おお、ま、待って、こんな感じなんだ。僕はズボンのポケットから薬を取り出すと、僕を呼び止める彼女の声を無視、そのまま薬を口へ放り投げた。さあ消えるか？なんてこと。あれ、彼女ははっきりと僕を見つめたまま不安そうな声を漏らす。博士の姿が見えている。薬を飲む前と全く変わっていないように思えます。これは薬が失敗作だったということでしょうか？それとも私に霊感があるから見えてるだけ？え？は、博士？はぁ、はっはっはぁ。え？怖いぞ博士。やった、やったぞ、僕は透明人間になれたんだ。博士、私には博士の姿が普通に見えちゃってるんですけど。いや怖いよ博士。いやー感動しちゃうな。もしかして私の声聞こえてないですか？透明人間には普通の人間の声は届かないのかな。これは興味深いですね。じゃなかった、どうしよう。透明人間になったと思い込んでるやばいやつになってるぞこいつ。僕透明人間になったら真っ先にやりたいことがあったんだよね。真っ先にやりたいこと、一体何ですか？それはね、え、女子くんのことを好き放題触っちゃうことさ。あ、これが強引な手ってやつかな。え、博士、何かおかしな、何をおかしなこと言ってるんですか？これわざと言ってんじゃないかな、飲んだふりしてさ。僕は博士で女子くんは僕の教え子だから。これまではどうしても自分の気持ちを隠す必要があった。でも今や僕は透明人間だ。僕が何をしても誰にも気づかれない。もう我慢しなくていいよね。いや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 、ちょっと喜ぶんじゃない？あれ、え、どういうこと？博士も私のことそういう目で見てたってこと？博士もって言ってるよ。いや私は嬉しいですけど、でも時と場所を考えてもらいたいっていうか。あら助手。僕は両手をわしゃわしゃと動かしながら女子くんにじりじりと近寄る。ふっふっふ、博士？あれ、これはこれでハッピーエンドか？お、彼女は頬を赤く染めたままきつく目を閉じた。覚悟！あ、それで逃げるんだ。あれ？何もされてない？博士、もしかしたら嘘？バカ。うわー！
切ないでやんの切ないでやんの少年からもらった鼻炎の薬が思わぬところで活躍したな。あ、それだったのか。そのまま鼻炎の薬ももらったんだね。女子くんと別れた後、僕は一人目的地であるあの場所へ、都会のとある路地裏に足を運んでいた。ビルとビルの間の狭い道をなんとか歩きながらその場所へ到着する。ここからだな。ビルの隙間からはわずかに光が差し込んでいた。近隣住民の話ではいつからかこの場所に女子高生の幽霊が出るという噂が広まり出したそうだ。うわ、これは死んじゃったんだな、あの後きっと幸は。それで主人公は透明人間になって、透明人間になる薬を作ってそれを飲んで見つけてあげるんだ。見つけられるかはわからないけど、まあ僕には女子くんと違って霊感がないから。あ、霊感があるってワードも幽霊がこの世界観にはいるかもしれないということを教えてくれてんだな、きっと。どうせ何も見えないんだけどね。僕は手のひらに置かれた霊の薬を、透明人間になれる薬を見つめる。後悔なんてみじんもなかった。強いて言うならば、うまくいかなかった時どうしたものかと、そんなわずかな不安だけが脳裏をよぎっていた。僕は多少の緊張を覚えつつ薬を口に含むと、ペットボトルの水を勢いよく飲んだ。薬が溶けて体へ流れ込んでいく。本当に透明人間になれるのかな。目に見えた変化はない。自身の体を視認することはできている。まさか失敗したのか。いや、当人では透明になっていることがわからないのかもしれない。薬を含んでから数分、僕はその場所から動くことなく変化を待つ。確かに自分は透明になってるけども、自分自身は足とかが透明じゃなく見えるみたいな。するとその時、すぐ傍らから女の子のすすり泣くような声が聞こえた。これ本当に透明になって、なんか死んでるとかじゃないよな。だから幽霊見えるようになったとか、そうとも思えちゃうよね。恋のした方へ視線を移すと、そこには、あー、これ、ま、あれじゃない、私の大切な人もまた不幸にしちゃったみたいな感じで泣いてんのかな。少女のような形をした何かが目の前に浮かび上がっていた。ははははは、やったやったぞ女子くん、僕らの研究は成功したんだ。霊感の全くない自分に彼女の姿が見えている。それはすなわち自身が彼女と同じ見えない存在に、透明人間になれた何よりの証だった。いやー、しかしこれはまずいぞ。喜ぶこともつかの間、僕は想定していなかった事態に困惑していた。彼女の姿が見えるようになった、なってきているのか。これは想定ではもっとはっきりくっきりと見えているはずだったのだが、なんというか、これではスケスケじゃないか。このままでは見えそうで見えないどころか、見えてはいけなそうな部分まで見えてしまう。おまけに彼女からの返答は一切ない。聞こえてないのかな。もしかしたら僕の声は彼女に聞こえていないのかもしれない。ということは、つまりだ、これではまるで僕がいけないことをしてるみたいじゃないか。違うんだ、僕にハレンチな気持ちはこれっぽっちもなく。ああ、どうしよう。焦りその場で頭を抱える僕。その時、ああ見えてて聞こえてるんだね、これ。うわあ、うるさいな、もう。彼女の、幸の姿がはっきりと視界に映し出された。ああ、よかった。どうやら薬が効くのには少々時間が必要だったみたいだ。これで僕の無実が証明された。あなたはさっきから一人で何を喋ってるんですか。姿がわからないんだね、年取ったから。ははは、流れの夢が叶ったんだ。多少おかしいぐらい許してくれよ。だから意味わかんないって。あれ、これ会話できてる？もしかして私の声聞こえてますか。ああ、聞こえるとも。声どころか体も見えてるさ。嘘、あなたには私が見えてるんですか？うん。くっ
きりはっきりとね。いやー、やはりくっきりはっきりが一番安心するね。言ってることは意味わかんないけど、でもすごい。これまでぼーっとこっちを見てくる人はいたけど、でも会話ができたのはあなたが初めてです。じゃあ助手くんもぼーっと見えるぐらいなんだな、きっと。だろうね。普通に生きていては、君のような存在と会話することは不可能だ。どうしてあなたは私と話ができるんですか？それはもちろん、僕が君と同じ、透明人間になれたからさ。私と一緒って、いや、それよりもその喋り方、もしかして、翔くん？え？気づいてなかったの？なんということだ。てっきり、久しぶりに話すから他人行儀な態度をとっているんだと思っていたのに。どうやら彼女は僕のことなどすっかり忘れてしまっていたらしい。再会を喜んでいたのが自分だけであった事実に僕は、こう垂れる。サチちゃんに覚えていてもらえなかったなんて、ユキちゃんでもあるかな、どっちだろうな。あまりのショックにめまいがしてきた。いや違うよ、覚えてるに決まってる。見た目がね、年取ったからだね。じゃあどうして。いやだって翔くん、うわー、すごい、すっごいおじいちゃんになってるから、まあそら透明人間の研究するのはそら時間かかるよな。あの女子あれだな、彼線だったんだな。しかもめちゃくちゃかっこいいな。そうかな、海軍将校のね、あの服の羽織り方してるもんな。そうかな、まだまだ元気いっぱいのつもりなんだけど。それにおじいちゃんというよりかイケおじって感じじゃない？そういう問題じゃないんだってば。今何歳よ？うわ、70過ぎたあたりから忘れちゃった。そういうところがおじいちゃんなんだって。というか、翔くんに私の姿が見えるってどういうこと？もしかして翔くん、私の後を追って。それはないよ。僕は70数年健康に来て、今君の目の前にいる。君とこうして話ができてるのは、僕が透明人間になる薬を完成させることができたからなんだ。何それ、意味わかんないよ。だってあの雲が食べたいとか言い出すようなバカな翔くんだよ。そんなにすごい薬作れるわけない。まあ混乱するのも無理はない。僕は彼女に僕のこれまでのことを簡潔に話すことにした。サチちゃんがいなくなってから僕勉強を頑張ったんだよ。約束守りたかったから。約束って？透明人間になったサチちゃんを探すって話。約束してはいいんだ、約束したはいいんだけどさ、どうすれば実現できるかわからなくて、ある時ひらめいたんだ。わからないのはきっと僕がバカだからなんだろうなって。ね、誰でも無理だろう。だからそれからは猛勉強したよ。学校で勉強、帰ってからも勉強、食事中も勉強して。そしたらいつの間にか海外の有名な大学を首席で卒業してた。え？在学中に僕に興味を持ってくれた教授のいる研究チームに入って、そこからは研究三昧の日々だったな。42歳でノーベル化学賞を受賞して、それから、すごいな。ちょっと待って。すごすぎて全然話ついていけないんだけど。ああ、ごめん。話が飛躍すぎていたか。それなら、まずは僕が大学で専攻していた分野から話を。いや、大丈夫。聞いても多分わかんないから。ああ、なんか頭痛くなってきた。大丈夫？休憩する？もういいや、話し続けて。わかった。研究をしていると、いろいろな企業からオファーや頼まれ事も多くてさ、自分のやりたかった研究を、透明人間になる薬を作り始めたのが50歳からだから、まあお金とかもかかるもんな。やっぱ、それなりの役職というかね、役職とパトロンにならなきゃ、そういうのは作れないのかもな。完成に20年近くかかっちゃったわけだね。でもまあこうしてサチちゃんにも会えたわけだし、頑張った甲斐があったというか。ちょっと待って、翔くんの話これで終わりじゃないよね。細かい部分は省略したけど、まあ概ねはおしまいかな。細かい部分って、あーん、
ああ、そっか。大学時代の恋人の話とか。そういう恋愛っぽい話は省略したってこと？いやー、省略したも何も。研究が忙しくてそういうのは全然。僕の言葉を聞いた彼女の表情が曇る。じゃあ奥さんは？いないよ。子供は？いないって。お孫さんは？彼女がいたことすらないのに孫がいるわけないだろう。すごいなあ。それだけこの子のことを、この子の約束を守ることを一途に思っていたんだね、翔さんは。翔博士は。嘘でしょ？ずっと研究だけしてたってこと？何のために？何のためにってのは野暮だな。僕は恥ずかしくなり頭をかいた。何それ、私のために人生全部棒に振っちゃったってこと？そんなの翔くんの人生がもったいないじゃん。私翔くんには幸せになってほしかったのに。彼女の肩と声は小刻みに震えていた。もったいないなんて言わないでくれよ。僕が好きでやってきたことなんだから。それに僕はそれなりに幸せだったよ。たくさんの人に支えてもらってきたし、最後にはこうして幸ちゃんに会えたわけだし。何よそれ。彼女は顔を上げると僕の方を見る。翔くんバカじゃん。私のために頑張って勉強して、私との約束を守るために自分が透明人間になっちゃったの？そんなのバカだよ。もうバカバカ言わないでくれよ。幸ちゃんは知らないかもしれないけどさ、僕って結構すごい研究者なんだから。だからそういう問題じゃないんだってば。もう。彼女が呆れた声を出しながらも涙を流しながら僕に微笑みかける。幸ちゃんのその笑顔はこれまでに僕が見てきた中で一番綺麗で、それは間違いなく僕がずっと見たいと思っていた大好きな女の子のあられもない姿だった。うわーやべえ、うーすげえ。おい、横島なこと考えてたやつら、そして俺、これは反省すべきだね。博士とは違いましたね。いやー、やられもない姿、うわー、やーべ、今の一言すげー、鳥肌立つ一言。いや、ニケさんすげーいやー、すごいわこのゲームは。あー、てかあのね、ちょっとなんかどんでん返しというか、最後こういうの与えてくれるんですよね、この作者さんは。高校3年生になって間もない春の季節に僕は交通事故に遭った。え？乗っていた自転車はぺしゃんこになってしまったけれど、幸運なことに僕は無傷だった。あ、誰これ。念のためにと1日だけ検査入院した後に僕は何事もなく退院することができた。彼女が、ああ、幸ちゃんが自らの手で命を絶ったのは僕が退院した翌日のことだった。ああ、翔ちゃん、僕はどうしようもなく悲しくて、通夜が終わってからも一人部屋にこもり泣き続けていた。僕はバカなりに彼女がどうしていなくなろうとしたのか、その理由を考えることにした。考えて考えて考えて、それでも僕には分からなかった。いや、それはね、不幸にするって思っちゃったんだよ。私がいると周りを不幸にしてしまう。お父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃん、みんな死んでしまった。で、交通事故に遭った翔ちゃんを見て、あ、これ以上私はここにいられないって思ったんだよ。だって僕は平凡な家庭で育って、友人もいて、困りごとなんてこれっぽっちもなくて、何不自由なく幸せな人生を送ってきたから、僕には彼女の気持ちがわからないのだろう。もしも透明人間になれたなら、彼女と同じになれたなら、この世界からいなくなりたいと願った彼女の気持ちが、彼女の苦しみを
知ることができるだろうか。もしも透明人間になれたなら、僕は自身の生涯をかけてでもその答えが知りたいと思った。俺はわかるぞ。いやもうそういうことだよね。うん、翔ちゃんのために死んだし、翔ちゃんは幸ちゃんのために人生を棒に振ったんだね。いや、ちょっとサムネで釣られてね、俺も若干そういったとこあったけど、ちょっとみんなで反省しましょうか。すいませんでした。最高のゲームでした。